どうもです。どうも。なんかお年玉がもらえるってことで。いやもう、正月過ぎましたんで。もう今日ちょうどオートサロンの翌日ということで。なんかあれですよね。マフラー。チタンマフラー。これをなんかこのオートマの方の僕の86につけてなんかやるってことで。何をやるんですか。この間マニュアルの方の認証が取れたんで、まあオートマの方も取りたいなと思ってね。その販売にあたって認証試験。なんか僕の知ってる大阪の方のマフラー屋さんがよくやってるやつなんですけど、マニュアル用とオートマ用と、でその販売するにあたっての、なるほど。でまあちょうどオートマそういえば乗ってたなと思ってね。それでそれがお年玉ってことですね。まあちょっと貸してくれないかなと。でもそのチタンマフラーつけて音を聞かせてもらえるんですよね。ぜひぜひ。それはもうぜひ使ってください。ちょっと聞いてみたいんで。よろしくお願いします。ってことでチタンマフラーの認証試験を受ける前に実際にオートマの GR86 に装着してみて純正と比べてどのような音量変化があるのか事前チェックのために谷口さんの GR86 が呼ばれたわけです。まあ谷口さんが気になるのはチタンマフラーの音質なので今日はそこにスポットライトを当ててみましょう。はい、まず近藤さん、なんかチタンじゃない方ですね。いやこれはチタンなんですよ実は。いやこれチタンこれチタンですよね。これもチタンなんです。これもね実はチタンなんですよ。よく見て。チタンなんですか。ここはねチタンなんですよ。ここは。ここはねテール本物のねチタンで他はステンなんですよ。なかなかねフルチタンだとまあ値段がねかなり張っちゃうんで、まあステンで少しね買いやすい値段で。ただここは本物チタン使ってますよっていう。ここ本物のエンドの部分がってことです。これでも軽そうですよね。そう。これめっちゃ軽いですね。軽さもまあ効率もこだわってちょっと作りましたんで今回は。でこれを外したノーマル。これノーマル。まあ見た目的にもねだいぶ大きいよねこれね。でも全然違いますね。でしょ。これでもやっぱ数字でお届けしたいですよね。せっかくなんで測ってみましょうか。とりあえずね。じゃあやりましょう。ゼロいいかな。ちょっとゼロ。これが10キロ。じゃあここからステンに。ステンにじゃあ変えましょう。その予定ではもちろんノーマルよりも軽く。もちろん。重くなってたらちょっとね。軽くて保安基準に通るように。そうですね。およそ3キロぐらい。3キロぐらいですね。3キロぐらい軽くなってるんですね。30% 軽くなってるってことですね大体ね。これ車軸より外の3キロだから結構効いてくるところですよね。コーナリングとか振り回してくるとね、だいぶ違ってくるかもしれないです。でも大事なのはやっぱ音ですよね。まあそうですね。もちろんあとね効率がね。効率がね。じゃあ音を聞いてみましょう。音聞きたい。じゃあお願いします。とりあえずステンのマフラーつけたんですけど結構いい音しますね。でしょ。なんかアイドリングが思ったほど静かで、静かなのかなと思ったら5000回転ぐらいからいい音になってきますね。だんだん多分音色がだいぶね変わってると思いますよ。ステンらしい音になってます。これはなんでデザインドバイテネコ。実はねアメリカのマフラーのメーカーさんなんですよ。で日本にもテレコジャパンっていうのがあって、実は一緒に共同で開発してもらって。なるほど。前型もそうなんですか。前型は違います。この方から。この方から。かっこいい。でも
まあ、一応ねレースでもねちょっといろいろお付き合いがあって一緒にじゃあマフラー作りましょうということで、まあ、日本で実は作ってますんで。あ、これはじゃあメイドインジャパン、ジャパンです。なるほどなるほど、最近この手のものもいろいろ隣国からのものが多いんですけど、これはもう完全にメイドインジャパンで、はいはい、プライスは今ちょっとこの辺で出ますまだじゃあオートマの認証としてはまだこれ取れてない、そうですね、これからです。これからです、まあ、大丈夫だと思いますんで、まあ、取れたら、オートマもマニュアルも発売になつけりますれるよということですね、じゃあこの次はあれですね、僕の大本命のチタンね。チタン、はい、チタンはちなみにここにあるんですけど、ちょっと持っていいですか。はい、持てるかな。いいですか。ああ、やっぱり一人で持てるよ、真ん中ぐらい持ったら。全然持てちゃうこれちなみに今測れますか。これちょうどバランスのいいところに置かなかった。お、これこんだけの長さでさっきのステンとさっきの後ろだけなんで、後ろだけと同じ重量、めちゃくちゃ軽いですね、軽いってことはやっぱチタンだから肉厚が薄いんです。肉厚も薄いですね。これはとりあえずつけて、音チェックですもんね。そうです、音チェック。もうじゃあ早速お願いします。はい、やりますね。めっちゃいい音。じゃあ小野さん、あれまだマフラーついてるから。めっちゃいいよマフラーついてるからまだね認証取れてないから、まだ行動走っちゃダメだからダメなんですよ。ダメなんですね。まずい。このまま帰れないんですけどダメです。ダメですよ。ちゃんとノーマルにちゃんと戻しますんでじゃあすいません。わかりました。じゃあとりあえず音量だけ測って。はい、そうですね。はい、またちゃんとできたら連絡しますんで、はい。このまま変わりたいな。お願いしますじゃあはい考えておりますね。試験通ったらいいんすか、実際もらっちゃって。まあじゃあこれだけ先持って帰ってもらいかがですかこれ。はい、まず1個ずつサードという会社はまだわからない人がいると思う。本当に最初に自分たちで車作って日本人で最初にルマン24時間を挑戦した、チームがうちのそのシグマオートモーティブっていう会社なんですよ。ルマンに挑戦してるんですよね。だから